今日は結婚記念日、旦那さんがウルフギャングステーキハウスに連れて行ってくれました。今回来店したのは丸の内店。お店は丸の内マイプラザの地下1階にあります。平日でしたが席はほぼ満席。ハワイのお店に比べると席数はだいたい半分ぐらいで、中もちょっと薄暗いので雰囲気は落ち着いています。席に着くと店員さんがすぐメニューを持ってきてくれました。メニューは日本語と英語両方で書かれています。今回のメインディッシュはもちろん熟成肉のプライムステーキです。注文するとすぐにパンとバターがサーブされ、手前からフライドオニオンのパン、くるみの黒パン、バケットの3種類です。サラダはシーザーサラダを注文。一つ頼むと取り分けてお持ちしましょうかと聞いてくれたのでお願いしました。多分この取り分けられたサラダですでに2人分はあったので、4人で1つ注文してもちょうどいいくらいだと思います。割とさっぱりめなドレッシングに濃いめのチーズがかけられていて、シンプルだけどすごく美味しいサラダでした。お肉が来ました。ハワイで食べた時はすぐ取り分けられたんですけど、こちらではお取り分けしてもと聞いてくれました。日本になっております。こちら側がフィレ肉、こちらがサーロイン。ちゃんと写真やムービーを撮るのを待ってくれてるんですね。優しいです。お肉の脂がジュージューいっててよだれが止まりません。熟成肉となっております。下味しっかりついております。まずはそのものを味わってください。付け合わせはマッシュポテトとマッシュルームのソテーを注文しました。こちらもちゃんとサーブしてくれます。ありがとうございます。美味しそう、すごい。本当の揚げ焼きな2人で取り合ってて気持ち悪い。焼き加減はおすすめのミディアムレアでお願いしましたが、以前食べた時よりも結構レア気味な気がしました。それではまずはフィレ肉から。フィレ肉はとにかく柔らかい。900度のオーブンで焼いているので外はカリッと、中はしっとり、お肉の甘さがとろけ出す感じですっごく美味しいです。こちらはマッシュルームのソテー。プリップリなマッシュルームにバターのいい香りがたまりませんでした。お次はサーロイン行きましょう。お肉が吸ってきれない。サーロインはフィレ肉よりジューシーで、噛むたびに美味しい肉汁が広がります。マッシュポテトと相性抜群なのは言うまでもありませんね。最高です。こちらはウルフギャングオリジナルのオールドファッションのソース。せっかくなので試してみましたが、ケチャップベースのソースはちょっとジャンク感が強めだったので、私は塩コショウのシンプルな方が美味しかったです。あんなにあったお肉があっという間に骨だけになりました。ウルフギャングさん、美味しいお肉をごちそうさまでした。